新潟鹿は、日本の政令指定都市の一市で、新潟県の県庁所在地である、新潟市の鹿。同名の楽曲が2曲存在する。1928年制定。作詞、手塚義明。作曲、新次清志。1969年制定。作詞、北石津江州。補作詞、西脇淳三郎。作曲、後藤丹。補作曲、芥川康。 現在の鹿川に、である。本校では鹿と同時に制定された市民愛称家、砂浜で及び新潟市へ編入された市町村が制定していた各種の市町村化についても解説する。新潟市において最初に鹿を制定する動きは1917年に遡り、この際は土井万水が歌詞を完成させたものの曲が付けられず未完成となった。初代、 新潟鹿は、土井万水作詞のものが未完成に終わった十一年後の九百二十八年に、旧制三条中学校校長の手塚義明が作詞、東京音楽学校教授の新次清志が作曲を、それぞれ手掛け、新潟市教育会の選定により完成を見た。初代、新潟鹿は、歌詞、先立ともに千十五年十二月三十一日に、著作権の保護期間を満了し、 パブリックドメインとなっている。旧鹿の3番で、怒りの師匠と歌われている、新潟師匠1、2、3、市民愛称歌砂浜でのレリーフが設置されている、千歳大橋初代の鹿は、戦後も引き続き演奏されていたが、1968年のスポーツと音楽の都市宣言を機に、鹿を一新することになったため、鹿と市民家の2部門で歌詞の工房を実施し、 1969年に2代目の新潟鹿と市民課、砂浜でがそれぞれ制定された。鹿を立川住と市民課を杉並児童合唱団が吹き込んだレコードも発売された。2代目の鹿は平成の大合併に伴う地域拡大、政令指定と鹿を経てもなお存続しているが市民にとって馴染みが深いのは鹿でなく砂浜での方であり。 中央区にある、下瀬大橋の欄干に設置されているレリーフも、砂浜でと1948年制定の新潟県民家となっている。以下は、新潟市へ編入された市町村で制定された市町村家である。なお、町村民温度のみを選定していた自治体については割愛する。豊坂市民家は、豊坂市が1975年11月30日に制定した。 鹿である。作詞、丸山隆補作、浮橋康彦、作曲、久住一馬市政5周年、町村合併50周年を記念し、作詞、作曲とも一般公募により選定された。白根市市民家は、白根市が1967年11月3日に制定した鹿である。作詞、橋本和夫、補作、森菊蔵作曲、 山路新一。日本コロンビアにより、三鷹敦氏が歌唱するレコードが製造された。黒崎良いとこは、西神原郡、黒崎町が1982年に制定した町民家である。作詞、清水義雄、補作、作曲、遠藤実。新潟市との合併協議において、西区、黒崎地区の地域の愛称家として存続する申し合わせが行われている。 ニーツ氏は豊坂、白根の漁師と異なりしかを制定していなかったが、朝鮮時代は1932年発表のニーツコが愛称され、戦中戦後は1939年発表の四季のニーツが事実上の市民愛称家として扱われていた。この2曲は伝統芸能のニーツ松坂と合わせて、新潟市への編入後も秋葉区の行事で演奏されている。この記事は、 以下のカテゴリでも参照できます。豊坂市民課に関するカテゴリ、白根市市民課に関するカテゴリ、黒崎良いとこに関するカテゴリ。ありがとうございます。